いや、今なんか YouTube で、TWICE の、サナちゃんのラジオ配信を聞いてたんですよ。したら、いきなり、ラジオ配信をやりたくなって、つけました。もう布団の中なんですが、今日は何時に起きたっけな、11時半とか お昼の11時半からに起きたんですよ。今日1時からテレワークだったんですね、ズームで。だからやっぱ生活のリズムがやっぱりこの寝れないんですよね。やっぱり3時ぐらいになっちゃうんですよ、いつも。まあこうやってラジオで喋ってるから寝れないっていうのもあるんですけど、ちょっと私に付き合ってくれますか？みんな昨日は七夕でしたね。なんか全あそういえばつぶやくの忘れたと思って 七夕、何か願い事しましたか？なんかありがとう、みんな付き合ってくれるの優しいな。私は全然なんか七夕っていうことを忘れてて、あんまりっていうか何もしなかったですね。まあ短冊とかも書かなかったし、ありがとう、織姫です。そうだ、会えなかったですもんね、昨日。そうなんですよ。特に本当に何か食べるとかも、七夕らしいものを食べるとかもしなかったし、結局なんですが、みんなは何かしましたか？短冊吊るした刺さって、川に流すの知ってましたか？私知らなかったんですよ。昨日美容院に行ったんですけど、その美容師の子とその話になって、川に流すんだ、知らなかったっていう話をしてました。去年の七夕ツアー、そうだったっけ？そっか、そうだったっけ？刺さって流すらしいんですよ、川に。その流れ星、じゃ流れ星じゃないや、天の川をイメージして、こうなんか天の川に流すみたいな感じで、まあ川に流すらしいんですけど。埼玉公園か。ああね。ああ。1年も前なんだ、あれが。北海道では七夕は8月なの？全国共通で7月7日じゃないんだ。初めて知りました。そうなんですね。私の地域も8月？そうなんだ。いろいろあるんですね。面白い。そうですよ。そういえば、昨日の23時59分で締め切りだった
ったんですけど、7月の18日に、新宿ブレイズでライブをするんですけど、仙台も8月、そうなんだ。そう、来週ライブをして、今週末は大阪と名古屋でツアーを開催するんですが、大阪と名古屋で初披露するですね、新曲がありまして、今日発表したんですけど、パンダボーイさんが作詞作曲で、元ビスギャングパレードの、神谷咲ちゃんが振り付けの、はい、I Love You っていう新曲を披露します。あ、実はそうなんですね、この自粛中にたくさんっていうか2曲曲を作ったんですよ。で、まあ、パンダボーイさんのレコーディングさせてもらって、そうです、結構なんか本当にね、パンダさん久々ですよ。アッパーランブ以来ですね、多分。そう、本当に、まあ、きっと皆さんもご気づきの通り、I Love You は I Love You と、まあ、もじった感じなんですけど、本当に、なんて言うんですかね、まあ、アップガンのライブソング的な感じですね。盛り上がる感じのライブに向いてるっていう感じの新曲でもあり、なんかこのそれこそ自粛中だからこそ、まあ、みんなに会いたい気持ちが溜まって、いっぱい溜まって、それを歌詞にしたみたいな感じの曲なんですけど、じゃあこんばんは、すいません、こんな夜分にありがとうございます。そう、もう一曲は不毛さんです。これは今度ね、またあのリハーサルというか振り入れをするので、ちょっと楽しみにしててもらいたいんですか。そうです、今夜はラジオです。そう、パンダさんの方はそうだね、で、そう、振り付けそう、神谷咲ちゃんで、なんか、まあ、もちろんその神谷咲ちゃんがギャンパレの時も現場一緒だったこともいっぱいあったし、それこそアイドルの大型フェスとかで、まあ楽屋一緒になったりとかしたことあったけど、まあでもなんかそのなんていうんですか、濃厚に接することがあんまり実はなくて、まあ腕相撲はしたんですけど、さきちゃんとティーパーティーの感謝祭で、まあすごいヘアスタイルの子がいるって思って、でさきちゃんだし名前一緒だしみたいな感じで結構親近感があったりはしたんですけど、まあそこまで濃い絡みもなく今まで、でもギャングパレード卒業して、その本当に何て言うんですか、振り付け師としてさきちゃんが動き始めて、なんかそうリハーサルで
まあ、振り入れしてもらったんですけど、びっくりするぐらい礼儀正しくて、さきちゃんが、まあ、結構、まあ、性格はサバサバしてるんですけど、もちろんね、そうサバサバしてるんですけど、めちゃめちゃ礼儀が正しい人で、すごく素敵な女性だなって思いました。なんか私はあんまりさきちゃんって、なんかさきちゃん曰く後輩らしいんですけど、え、後輩なんですか？後輩か、うん、で後輩っていうのがすごく先輩な感じがするんですよね。さきちゃんってビスに行ったから、ビスも同期なんですけど、だからなんかすごく、まあでも多分、年は上なのかな、多分年上な気がする、わかんないけど、どうなんだろう、非公開なのか、いや、はっきりした年がわかんないんですけど、すごい先輩っていう感じがして、まあプラスなんかこういうなんかリハーサルとか振り入れが終わって、なんかこう打ち解けて話してる時には全然なんかタメ語で話してたけど、ありがとうみたいな、でもやっぱりリハーサルってか振り入れの時は先生っていう立ち位置だから、どうしても敬語、あのここわかんないんですけどみたいな、こうですかみたいな敬語を使ってなんか話してましたねえ、なんかあんまり後輩というか感じがしないんです。やっぱアプガンの曲はその2人と例のおじさん、みっちともさんかなのイメージ、あーそうですね、みっちともさん、パンダさん、ふもさん、この三強作詞作曲者には本当にお世話になってます。さきちゃん28歳、やっぱ通りで落ち着いてるし、やっぱお姉さんなんですね。アプガみたいにダンススキルが高い、いやグループに振り付けするのって逆に難しい、いやそんな、でもなんかありがたいことに、あの本当に振りを覚えるのが早いってさきちゃんが褒めてくれました確かに、まあまあもうダンスは昔からやってますから、まあ覚えるのはやっぱ昔よりかは早くなりましたね。不思議ですね、慣れて。ビスって言っても卒業してから入ったメンバー、あーそっかそっか、まあということは後輩になるんですか、すごい変な感じがします。3キャ違います、3強いですよ、強いね。でもいや本当に神谷咲ちゃんご丁寧に優しく教えてくれるから、でしかも迷いがないんですよ。やっぱまあそのシャレは自分がつけた振り付けっていうのももちろんあるんですけど、迷いなくあのはっきりとかつ優しく教えてくれるので、もうそれはそれはスッと体の中に入ってきますね。それこそね、そうですよ。あ、アプガットビスの対バンの後に書いてね、そうだね。プールイちゃんとかなんか、まあ、ずっと一緒にやってたけど、はい、なんかすごく、いまだに思いますけど、アプガットビスとテンパーは、まあ、ほぼ同期なんですよ。でもなんかすごく変な感じがします。テンパって同期なんだみたいな、ま
みんなお姉様だから、チビスもやっぱみんなお姉様だったし、まあ、だから、まあ、アイドルとしてはほぼ同期かもしれないけど、ねえ、人としては先輩だからなのかな。お姉さんっていうイメージが私の中ではすごく強いです。うん。めちゃめちゃ。で、まあ、これは、別に全くネタバレとかではないんですけど、みんなで、アプが、みんなで、なんか、わーってなったのが、やっぱりどうしても、どうしたのっていうか、すごい枠っぽい振り付けが入ってて、なんか、その振り入れしてもらってる時に、わっ、めっちゃ枠って、まあ、ワンフレーズの振り付けがめっちゃ枠って、なりました。それはどこなのかも大阪名古屋に来てくれる皆さん、ぜひ発見してみてください。あとはもちろん配信もあるので販売してます。なのでぜひぜひ感じてみてください。はい、でも、不毛さんの曲の方は、なんだろう、私のイメージね。私のイメージは、夜の星が綺麗な湖のそばで聴いてるイメージ。もう一回言いますね。天気が良くて星が綺麗でな湖のそばで、その湖がに湖に月とか星とかが反射してるのを見ながら歌ってるイメージでした。本当に弟はその曲を、不毛さんの曲を聴きながら夜ドライブ運転して大音量で流してなんか爽やかな感じで運転したいって言ってたんですけど、私はどっちかっていうとほとりみたいなイメージですね。とってもなんか壮大な感じで不毛さんだからでもエモいです。歌詞も、うん、なんかやっぱり Way of our life 感がありますね。うん、その歌詞で言うと、もちろんその歌詞では言えませんけど、 Way of our life の歌詞で言うと、落ちてるところの、なんだっけな、ありましたよね。なんだっけ、ファンのみんな教えてください思い出せなくて。ここに歌詞カード集があるんだ。私はじゃあちょっと、あ、ごめんなさい、ポキッとかなった。気になるので今から歌詞カードのファイルを
開きます。あ、それだよ、みんなが教えてくれたから開く必要なくなった。決断は決別じゃないと信じられるからっていう歌詞があるんですね。 Way of our life はそれっぽい、それっぽいです。めちゃめちゃ全体を通してそんな感じの曲調ですね。歌詞です。とてもいい歌詞なので。電気つけちゃったよ、寝れなくなっちゃうよ。あの、私はあの7人から5人になって、やっぱり歌割りも位置もやっぱり結構変わったんですよ。結構っていうか、まあ、そうですね、まあ位置は結構変わったんですけど、その5人バージョンの立ち位置になってからのやっぱり、まあ、演奏も一曲一曲全部撮ってあるんですけど、位置確認ってことで、でも5人でつけた立ち位置とかをほぼ全部をなんか、なんでか全部はなかったんですけど、ほぼなくなった。ファイリングしてて、それをやっぱり今回も3ヶ月ぶりの、ほぼ3ヶ月ぶり、そうだね、なんかのやっぱ単独、3ヶ月ぶり単独ライブって何ヶ月ぶり、でもそのぐらいですよね、3、4ヶ月ぶりぐらいの単独ライブで、やっぱりすごい久々にやる曲とかも、まあキンキンでやってた配信ライブみたいなのでは歌わなかったまあ曲とかも今回セットリストに入ってたりするので、どうしても位置とか忘れちゃってて3ヶ月みんなでやらないと忘れちゃおうだなって思いました。だからそれを全部歌う曲のとりあえずセットリ順に並べてリハとかで使ってたりしたんですけど、最後に単独やったのは3月1日の名古屋大阪の時か。わあ、え、嘘でしょ。4、5、6、7、4ヶ月ぶりってことか。いや、そうなんですよ、久々のライブ、4ヶ月ぶりの単独ライブで2日間4公演って結構ハードじゃないですか。だからまあみんな、まあとりあえず発声ストレッチは入念にやって、アフターケアとかも入念にやろうねみたいなゲームプロで話してました。ちなみに、日付変わったから一昨日かな、はいに、あ、七夕の日だ、ちょうど七夕に、そうなんだから忘れてたんだな、七夕に、え、ちゃう、七夕や、七夕にゲネプロをやったんですよね。新衣装はアツがデザインしてくれて、新衣装を着てちょっと数曲やったりしたんですけど、いいです。今回の新衣装もなんかすごく、マップがっぽい、戦闘的っていうか、まあ強い感じもしつつ、ちょっとなんかどっちかというと女性らしさ寄りによったかなみたいな、何か擬音で言うとふわみたいなのもあって
ったりします。うん、楽しみにしててほしいです。そうですね、リハーサルもしました。体力持たせますなんとか、はい、そうですね そうなんです。いや本当になんかやっぱり今まではダンサーの先生がまあね振り付けしてくれたりとかしてましたけど、やっぱりなんかなんていうんですか、まあ、アイドルが結構セカンドキャリアで振付師になる子も多いじゃないですか。それこそね、神谷咲ちゃんもだし、あと元パスポのさこちゃんも、あとはダンシングドールズの美咲とかも、まあ他にも今いると思うんですけど、だからやっぱり一緒にずっとアイドルとしてこう同じフィールドで戦ってた子たちに振り付けしてもらうっていうのはやっぱりやってる本人たちもエモいし、仲間がやっぱり振り付けしてくれたからやっぱなんかさらに、そう、さらに大切に踊ろうみたいなのもやっぱり感じるし、ね、なんかすごい不思議な感じもしつつ大切に思う気持ちが強くなったりもします。さきちゃんに、神谷さきちゃんに振り付けしてもらえたのもとっても嬉しかったですし、そう、あれ起こしちゃった、ごめんなさいそう、え、タワー、え、タワー来たん、え、そんなことある、え、どこで見れるの、これは、じゃない、あ、来た、びっくりした、びっくりした、来たのかと思った。そう、え、タワーある、え、タワーあるんか、え、嘘、来てるの、ありがとうございます、え、マジでごめんなさい、え、でもなんか私のスペシャルギフトのところに出てきてない、笹の葉じゃなくてタワーだよね、嘘、嬉しい、ありがとうございます。ちょっと私のところに表示がなくて、ちなみにどなたから、あ、これがそうなのか、あー、ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってくださいね、やばい、迷子だぞ、迷子、山口さん、ありがとうございます。嬉しい。山口さんですよね。あとちょっとなんか何か皆さんもご気づきだったら教えてください。ありがとうございます。わーい、嬉しいな、いい夢見れそう。そうなんですよ、そんな感じです。うん、いや、そう、
いや、こちらこそ山口さん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。そう、さきちゃんがね、神谷さきちゃんがツイートで、マリティさんのパフォーマンス中の微笑みが めちゃくちゃ素敵。いや、嬉しいね。いや、なんか、嬉しい。なんか、私は、なんていうかね、やっぱフリーレ中とかは、やっぱ覚えるのに真剣だから、結構顔が無になったりするんですけど、さあ、じゃあ、ビデオ撮ります、みたいな。まあ、山田さんに確認してもらうためにビデオ撮ったりとか、まあ、いろいろ、その記録用としてビデオ撮ったりとか、そう、するんですけど、そういう時には、やっぱりファンの人が目の前にいるっていうのをこう意識しながら表情とかも踊ったりするのリハだけどね踊ったりするのを心がけてて、その微笑みとかなのかな、パフォーマンス中って書いてあったもんね。マスクしてたのに微笑みまで気づいてくれるなんて、さきちゃん優しすぎ。うん。嬉しいです。はい。ああ、とにかく楽しみなんです。本当に。いや、正直ね。まあ、こういう状況だし、でもすごく山田さんも、すごくまあ前向きにたくさん悩んでくださってて、やるかやらないかみたいな。でもなんか何回か前向きに検討してますみたいなのを何回か言ってくださったんですよね。で、まあ、私は信じて待ってたわけなんですが、そしたら本当に叶えてくださって、やむめんたてめんとも、万全の対策をして、ファンのみんな待ってますので、でもちろん MC 中は換気するし、だからちょこちょこ MC も入ってるし きっとみんなはまたマスクして応援してもらう感じだから。ちょっと苦しいかなとは思うんですが、でね、そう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 、やっぱりね、こういう、ああ、嬉しい、みんな優しいな、そう、まあ、やっぱりなんていうんですかね、まあ、いろいろね、今までのライブとは違って、まあ私たちもだけど、ファンのみんなもニュースタイルなライブっていうんですか？例えば、まあ、いわゆるコールみたいなのは、そうですね。お口チャックでお願いしたいです。まあ、もうなんかこういうのもさ、なんかすごい、ああ、なんていうの、やっぱちょっと、まあ、正直ね、正直なこと言うとやっぱ悲しくなるよね。でもさ、まあそれはやっぱりみんなの、まあ、ためにも、私たちみんなの、私たちのためにも、みんなのためにも、やっぱりね、みんなが笑顔になれるような対策で一緒にライブをしましょう。ね、そう、心の中で全力でコールしてください ね、ちょっと、お願いします。でもいいんですよ。そうそう、新しいライブをみんなで作っていきましょう。楽しみです、それも。なんか、やっぱ一からみんなとまた作る感じがすごく、前向きに楽しくなりそうです。目でコール、目でコール、ちょっと気になる、ちょっとニヤニヤしちゃうかも。みんな目でコールしてください。気になります、気になります。
そう、いや本当そうなのよ。逆に今だけだと、そう、新鮮ですよね、めちゃめちゃ。そう、本当よ、新体感ライブですよ、これこそ。本当に楽しみです。そうだね、ジャンプも NG ですね。そうです。でも、なんて言うんですか？膝を折り曲げたりとかして、遠いイメージ。やっぱ、イメージって大切じゃないですか。私たちも、みんなが楽しくライブできるように、なんか、煽りっていうか、その声かけしていきたいと思います。いつもは声出してっていうところを、みんなグーの全力パンチ、あ、でもパンチよろしくみたいな、胸の前でパンチよろしくみたいな声かけもして、楽しいライブにできたらいいなーとか思いますね。そうそうですね、スクワットみたいな感じになるんですかね。いや、きっと動かなくても汗かくんじゃないですか？着替えの準備普通にしと、またしといた方がいいと思います。3月自分の誕生日前日が最後の現場。ああ、やっと18歳最初の、ああ、嬉しい。ありがとう、18歳おめでとう。ね、あとは配信を見てくれる、ライブ配信を見てくれる皆さんも、いっぱい、コメントお待ちしております。ね、後から見返せたらいいんだけど、全力でコメント、てかコメントでいっぱい叫んでください。うわーとか うおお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 とか、パチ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 とか、お待ちしてます。あー、楽しみだよ、これは。ちょっとなんかやっぱ久々だからなのか、遠足の前日みたいな感じのさ、なんか寝れなくなりそう。でもですよ、やっぱ寝不足は久々のライブだし、体力が消耗するから寝ますね。前日はちゃんと寝るように、みんなで前日夜更かしやめましょう、一緒に。そうです。っていう、あとはなんかツアーのことで聞きたいこととかありますか？まあ余計なことは言えないんですけど、私が分からなかったり曖昧だったら分かりませんって言いますね。変になんか断言しちゃって、それはちょっと多分運営サイトも困ると思うので 分からないことは分かりませんって言います。そうです。なんか疑問なことありますかね。まあ言うても私たちもほんと探り探りなので、何かあったらいつもと同じ時間ぐらい、ああ、やります。1時間半ぐらいですかね。はい、ライブやります。1時間半を2日で4本やりますよ。あー、ゴールは これは分かりません。
でも、わから、ここでは言えないんですが、ライブに来てくれたら、私がわからないって言った答えがわかると思うので、当日まで保留でお願いします。出た感じですかね。透明のなんかアクリルみたいな板を挟んで撮影会っていう感じなんですかね。ちょっと詳しくはアプガの最新情報ブログをご覧ください。ジャンプダメです。すいません。ジャンプはスクワットでお願いします。そうなんです。拍手はいいですね。拍手は大丈夫。胸の前で拍手は。なるべくこう頭の上に手を上げるというかは、ちょっと胸の前で拳を作って、おいおいっていう感じが嬉しいですね。念のためということで。あ、グッズってどうなの？え、待って、グッズのこと全然わかんないんだけど。あ、グッズってどうなんだろう。新しいの出るかな？サイリウムも、そうですちょっとそこ保留でお願いします。でも、もう体重も持ってきてくださる分には、OK です。肩組みはそうですね。なしでお願いします。確かに、ファンのみんなもさ、リハやりたいよね。やばい、すごくスパルタの人がいる。アンクルウェイト。おお、いいね。いい運動になりそうです。クリコピは大丈夫だと思います。大丈夫だと思います。本当に。で、それこそあれですね。なんかギューってするところとかはやっぱりこう、いや、自分をギューっていう感じで、ギューっていう感じでね。ギューってして、ギューってして、自分をギューって知ってです。大阪の夜は何を食べます？そうなんだよ。食べに行けるのかな、そもそも。どうなんだろう。でもね、わかんない。疲れ果ててる気がして。そう。寝そう、すぐ。わかんないけど。本当ね。ねえ、やっぱ大阪だから食べとかに行きたいんですけど、私はもしかしたらホテルでもう、ホテルの部屋に着いた瞬間、バタンキューな気がします。ああ、なんか大阪らしいものを満喫したいな。ね、ちょっと。詳しくは、徐々に皆さんで作っていきましょう。
ントですよ。食に関しての、あ、でもなんか最近ね、なんかあんまりね、なんていうんですかね、まあ悪くもないんですけど、いい、まあなんていうか、そうフラットな意味であんまり欲がないんですよ。何欲しいとか、何食べたいとか、何がいいとか、結構こだわり強いタイプだったんですけど、なんかあんまり欲がなくて最近。だからママに今日の夜ご飯何食べたいって言われて、すごいなんか困るんです困るっていうか、何でもなんかなみたいな感じはあります。まあまあまあ、そういう時期なのかなと思いつつ、そうなんです、そうですね、あんまり激しく動くのは、はい、よし、うん、寝るかな。そうなんです。あ、ちなみになんか、あ、いや、なんもないです。ちょっとやっぱり私一人じゃ断言できないところがやっぱりあるので、みんなで徐々に作っていきましょう、ライブをね。みんなが気持ちよく楽しめるライブを。そうですよ、共同作業です、みんなで。いいですね。よし、ということで、嬉しい、本当に、あ、ゲリラのラジオ配信だったのに、ラタワーまでありがとうございました。そして500人近くの方が見に来てくださって、とっても嬉しいです、本当に。はい、ライブ当日は心の中でモリティーって叫んでいただいて、心の中でお願いします。すがーって心の中で全力で叫んでください。全力で叫んで良い時が来たら、食べてた分の、はい、お願いします。じゃあ寝るかな。コメントでね、配信見てくれてる人はコメントでモーリティーモーリティーって打ってください。全力でタイピング期待してます。それじゃあ寝ますかね。おやすみなさい。ゲリラ配信夜分にすいませんでした。またね。おやすみ。バイバーイ。